ちゃん、どっちかな？こっち。生まれてから1年くらいは体にヒョウ柄のような斑点模様があるよ。ペンギンの赤ちゃん、どっちかな？こっち。寒くないようにふわふわの毛で覆われているよ。カエルの赤ちゃん、どっちかな？こっち。カエルの赤ちゃんはオタマジャクシというよ。少しずつ足が生えて尻尾がなくなるんだ。イノシシの赤ちゃん、どっちかな？こっち。イノシシの赤ちゃんはウリボウっていうよ。フラミンゴの赤ちゃん、どっちかな？こっち。餌に赤色の素が含まれているからだんだんピンク色になるんだよ。アザラシの赤ちゃん、どっちかな？こっち。生まれてから2、3週間は真っ白。敵に見つかりにくくなっているよ。クジャクの赤ちゃん、どっちかな？こっち。生まれてから1年経つとオスは青や緑のきれいな羽が伸び始めるよ。羊の赤ちゃん、どっちかな？こっち。大人の羊に比べて毛が短く寒さに弱いよ。マレーバクの赤ちゃん、どっちかな？こっち。水玉模様やしましま模様は森の中で敵から見つかりにくくなっているんだ。白鳥の赤ちゃん、どっちかな？こっち。灰色の羽は2、3年かけて少しずつ白くなるよ。動物の赤ちゃん、みんな可愛かったね。また遊ぼうね。チャンネル登録よろしくね。